皆さんこんにちは、ラントリップ編集部のはるかです。今日もナイスランスポーツ MC の岡田です。さあ始まりましたウィークリーラントリップ。5月最後でございます。お届けしていきましょう。よろしくお願いします。今めちゃくちゃ気候がいいですね。そうです ね、 ね、どうでしたか、5月振り返ってみて。5月は、まあ、自分の、ね、ヨガの練習もそうですし、うん、はい、ランニングも結構継続的に、うん、おやれるようになってきたので、やっぱ継続的に走るコツとかね。そうですね、はい、動画でまとめてますもんね。はい、土曜日もパークランに行って、横須賀マーボリー、横須賀マーボリーの、はい、走ってきました。いやでもそういうイベントごとをね使っていくっていうのはすごいいいポイントですよね、うん、イベントも盛りだくさんだったんですけど、この週末、はい、そうですね、岡田さん MC もされたりとか、はい、そう、柴又 100K っていうね、ウルトラマラソンの MC してきたんですけど、出た方お疲れ様でした。お疲れ様。100キロが6時半スタートだったんですよ。はい、いってらっしゃいってブワーってこう1000人ぐらい出てって、うんうん、帰ってきた時真っ黒になって帰ってきたからね。もう汗ってがっつり日焼けして帰ってくるって、日焼けと全部で、はい、そしたら紫外線対策お願いします。紫外線対策、はい、ということでウィークリーラントリップ今週もお届けをしていきたいと思います、はい、ウィークリーラントリップとはランニングに役立つ情報やニュースを楽しくお届けする動画です。はい、 MC 中心のキップスとかアイテム、あと大会の情報なんかもお届けをしていきたいと思います。今週のトピックこちら、ドーン。はい、新製品とかイベントの話、はい、盛りだくさんでお届けをしていこうと思います。まずは早速なんですが、おい、ラントリップストアから新作のエコバッグが2点登場します。いやいやいや、びっくりしましたよ、エコバッグ。はい、でこちらですね、ドドンドドン、 T シャツでおなじみのイートドリンクスリープランのほう、エコバッグ、ストリートエコバッグ、かっこいい、ストリートエコバッグ、はい、へー、ストリートなんですよ。ネイビーですね、この色味。そうですね、ネイビーの一色になっていて、はい、あと内側にね、これポケットがね、ついていて、畳んでギュッて入れられるんだ、はい、しまうこともできますし、ちょうどサイズが 40cm×40cm、うん、なので、なんかランニングの着替えとかいろいろ私もしましょう。あ、結構でかいんだね、このそう、マチが入ってるので結構広がる、すごいすごい、バースデーケーキとかも入れそうですっていうぐらい街があるし、シューズもこう横に、縦じゃなくて横に入れて、その上にまあ一通りアパレルも入れられる感じですね、うん、お、めっちゃいいっすね、これ。そうなんですよ、こんな感じですね、横から見るとね、はい、生地良くない？生地がめちゃめちゃ良くて、この再生ポリ 100% の生地なんですけど、さすが、これブリング製なんですよ、 T シャツとかもね、はい、おなじみですけどね、うん、なんかそれこそちょっとウィンドシェルっぽいというか、うん、薄手なんだけど着れる生地って感じ、すごいね、軽やか、うん、はい、こちらね、6月1日木曜日発売で価格が2600円、なるほど、なっております。いいですね、お気に入りのアイテム、はい、エコバッグ持ってないという方いらっしゃったら入れてみてください。はい、そしてもう一つございまして、はい、こちらも見たことありますよね、最近大人気の柄じゃないですか、はい、これ。ライントゥーザリズムズのエコバッグ、ブラックということで。何、はるかちゃん、迷わせに来てんの？どちらがお好みですか、岡田さん。わあ、これ悩ましいっすね。なるほどね。こっちはだからちょっと色味違うの、ブラックなんだ。ちょっと違いが分かるかな。ネイビーとブラックになっております。おめちゃくちゃいいじゃないですか。まあ、基本的な形は同じなんですけど、うん、こちらの方はこのポケットにラントリップっていうね。なるほどね。入っていたりとか。畳んでポケットタブルしまった時にラントリップってなるのがこっちなんですね。そうなんですよ。こんな感じでね。はい。はい、なんかシンプルな方がいいか、はい、このね、かっこよくパックを決めちゃうか、うん、どっちもいいですね、選びますので、はい、2600円とこちらは、2900円になっております、ね、ちょっとだけ高いんだね、はい、なるほど。いや、こっちかな。こっちですか。うん、そっちかな。エコバッグ、いいっすね。いや、これエコバッグがいいっていうのはもちろんなんですけど、はい、これもう普通のカバンですよ、これ。そうですね、これだけ街も容量もしっかり入るし、うんうん、これだけしっかりしてたら、なんかエコバッグとしてお買い物の時に取り出してパッと使うというよりも、でなんかね、カバンの中に着替えを入れて持ってくとかでもいいんですけど、これをメインのカバンにしてもいいぐらいの気がする、うん、確かに。だってこれ洗えるでしょ、これの。洗えますね。
なかなかでっかいリュックって洗うの大変じゃないですか。そうですね、汗もね、かいちゃったりして。そうそうそう、この辺なんかそういう風に使うの良さそうですね。はい、これからの季節ね、ぜひ日々の生活のお供に、はい、連れて行ってください、はい、よろしくお願いします。お願いします。すげえな、エコバッグまでついに。そうなんですよ、作っちゃいましたか。作っちゃいました、素晴らしいですねはい、ということで続いてはですね、あのイベント盛りだくさんだった週末の、はい、イベントのお話、うん、お届けをしていこうと思うんですけれども、まあまあ我々はその関東にいたんですけど、実はラントリップ編集部のマサトが東北に行ってきたということで、東北フードマラソン&フェスティバル2023の話、マサトに聞いていきたいと思います。はい、はい、マサトくん、こう呼ばれてくるラントリップ編集部のマサトです。はい、よろしくお願いします。久々の登場です。久々の登場、よろしくお願いします。はいはい、お二人が関東にいる間に僕は東北に行ってきて、はい、東北フードマラソンの取材に行ってきたんですけど、うん、あの今回取材をしに行った理由が、もともとこの大会自体がその東北のフードっていう、まあ、名前を関してだけあって、こう食べ物とかをその映像で出したりとか、まあ、あとはその大会のこうメイン会場でこうお酒をこう出したりとかして地域を発信する取り組みをしているっていう大会で有名ではあったんですけど、今回現地では4年ぶりの開催で、あのボランティアの取り組みとして、ボランティアがランナーとして走れるっていうボランティアランナーの枠を募集して、まああのウィークリーラントリップでも以前あの発信してましたけど、ボランティアランナー、そうなんですよ。でそれに僕があの実際に体験することができるということで行ってきましたということで、はい、もしかしたら今あの映像であの流れてるかもしれないんですけど、はい、盛り上がりが見せていたりとか、すごい、あとは結構あの僕たちも、うん、あの映像でいろんなものを食べさせてもらったんですけど、うん、仙台牛が出てきたりとかこの仙台牛の、はい、で提供されてる映像を見ましたけど、はい、サイズでかくないですか？そうなんですよ、だいたいね、スーパーの試食ぐらいでしょ、じゃないですか。で僕結構何枚も食べることできたので。何枚も食べたの？もう羨ましいですけど、ちょっと3枚くらいその場で立ちながら食べて、いやでもご飯とか食べたくなっちゃうでしょ。そうなんですよ、そうなんですよ、あんな美味しそうなお肉食べてた、そう、もう早くご飯食べたいと思いながら、ね、逆にお腹空いてくるみたいな感じがしてましたまあその中でもいろんなこう一緒に走ったボランティアランナーの方だったりとか、あとは参加された方とかにインタビューをすることができたので、ぜひご覧いただければと思います。おい、はい、どうぞ。お疲れ様です。お疲れ様です。いやどうですか、今日はなんかランナーの応援しながら、楽しい。でもね、みんなすごい立ち止まって焼きそば食べてくれるからめっちゃ嬉しかったです。うんうん。今後なんか参加してみたいとか、それで言うとどうでした？あ、そうですね。私どっちもやりたいなと思って。来年はまあランナーもやりつつここもやるみたいな。ここもやる。トップで行って作ってまた走る、うん、みたいな感じで、どっちも やると楽しさがあるのかなっていう。うん、ラスト1キロですけど、はい、はい、どうですか、今年参加してみて。私初めてなんですけど、すごい楽しく走らせてもらってます。なんか印象に残った映像とかってあったりします？あ、お肉がなんかすごくいいお肉が、お肉です、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、なるほど。なんかやっぱり雰囲気がいいですね。そうですね、うんうん、これ何ですか、なんかこうストイックに走るというよりは、うんうん、結構ファンランでみんなが楽しめるっていう感じの、そうですね、雰囲気なんだ、うん、まあ確かにまあ、それ以上にやっぱこう映像でやっぱ2キロごとにあるので、こう立ち止まってこう食べていくみたいな感じでやっぱ楽しまれてる方が多かったですね。いいですね、なんか東北をまさに感じることができるというか、何、うん、だったらだからそのストイックに走るのがもったいないっていう、ね、うんうん、そうですね、ゆっくりそれを堪能して21キロやるっていう、やっぱり景色もいいし、うん、でそこのなんか結構やっぱり同じこうペースで走ってる方たちだと、うん、なんか初めて会った方でもそこのこう話してる人たちがいたりとか、うん、結構なんか映像で立ち止まった時にこうちょっとどこから来たんですかみたいな感じで話したりとか、うん、いいですね、なんかそういうボランティアランナーっていうところで行くと、そうやってこう応援をできるっていうのもすごいいい体験だったなっていうふうに思ったので、またなんか参加してみたいなっていうふうに、いいですね、思いました。これなんか大会にデビューしたいっていう方とか、うん、ハーフにチャレンジしてみたいとか、うん、なんかこう本当に歩くことしかできないっていう方でも
ゴールできるぐらいの設定なんですよね。そうですね、だいたい一番最後のウェーブから3時間半の、あの制限なので、ハーフですよね。そう、実質4時間半くらいの、そのタイムで走り切れれば全然はあの走れちゃうっていう大会なので、うん、あのエドステーションである程度こう立ち止まりながら行くってことをもう前提としてるっていう、そっかの時間なんだね、うん、面白い。ちょっと来年ね行きたいですね。ね、行きたいですね、うん、皆さんで旅行とか、そうですね、ぜひ東北フードマラソン&フェスティバル2023、はい、じゃあちょっとイベントの概要は、そうですね、はい、概要欄にリンク載せておきますので、ちょっと来年とかもぜひチェックしてみて、覚えておいてください。覚えておいてください、ぜひぜひレポートありがとうございます。ありがとうございます。いいですね、いや楽しそうでした。はい、はい、ということでウィークリーラントリップ今週最後にお届けするのは、はい、ラントリップマイレージプログラムのウィークリーチャンスでございます。はい、はい、今週はですね5月29日、もう5月が終わるから6月の4日継続していただいて、6月の5日からに抽選をするというねスケジュールでございます。はい、今週の目玉がこちら、バン、これグロンっていうブランドのオールアソーテッドギフト10点セットということで、うん、まあ、ギフトボックスに入っているものなんですが、うんうんうん、めちゃめちゃ可愛いですよね、これちょっと可愛いですよね、はい、メイドインジャパンの植物性由来のプロテインフードブランド、うん、それがグロンということで、なんかあの味も美味しそうだし体にも優しそうですね、これ。そうですよね、ね、タンパク質取りたいけど、うん、まあ、なんか日本人ってそのタンパク質足りてないとはね言われてますし、なかなかこう日々の食事で補えてないっていう方こういうのいいと思いますし、なんかプロテインちょっと抵抗感だよなっていう方なんかはいいかもしれないですね、これね。そうですね、これパンケーキミックスとかスープなども入ってるみたいで。何それ、かわいいじゃん。かわいいし、そこから摂取できる、タンパク質を摂取できるっていう、いいじゃん、お得さ、お得さ、確かにねおしゃれな雰囲気もありつつ、うん、でこれ個包装になってるから好きな味をね楽しめるっていうのもあるし、そのこれ試してみたらってあげることも、ね、うん、できそうだし、なんかこう初めてのプロテインとかなんかちょっと抵抗感がある方なんかにもすごい良さそうなものでございますので、うん、はい、当てたい、はい、当てたいということで今週もしっかりと走って、ウィークリーチャンス活用してみてください。はい、はい、もうたくさんお届けいたしました。はい、6月のなんか予定とか大会出たよっていう方ぜひコメント欄にお待ちしております、うん、お待ちしております。はい、ではこの動画面白いと思っていただけた方、チャンネル登録、高評価お願いします。お願いします。では次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。